はい、コーヒーはお砂糖ミルクいかがのブラックでかしこまりました。失礼いたします。は
子じゃない。わかんないよ。あれと同じが向こうにわかんないよ。
turnaround. Please take 벗어날수록 뭔가 있는데요. 가마솥 살아냈네. 뭐지? ご乗車ありがとうございました。まもなく終着新千歳空港です。2番線到着出口左側です。今日も JR 本会をご利用いただきましてありがとうございました。